夢か。父上殺されちゃってたよ。あちこち戦場を渡り歩いて、バケモンみたいな大男と戦って、しまいには奴隷と来たね。よかった、平和だ。なんだこいつ、いい加減に倒れろ。とことんやんぞ。はっきりさせようじゃねえか。付き合ってられっか、バカ。覚悟しとけよ。奴隷のくせにこんだけはしゃいだら、半端な罰じゃ済まされねえぞ。あった。血の匂いがする。え？俺を殺した。その剣で。守るための力だったんだ。すまなかった、トルフィン。違うんだ、父上。すまなかった。俺のしたことなんだ。お前を一人残して。父上、待って、待って。今ならお前にもわかるだろう。お前に敵などいない。誰にも。敵などいないんだ。ここがあの世だってのが冗談じゃねえぜ。うつしよそのものだろうが、ここはクソどもの吐きだめだ。勝敗はない、終わりもない。ここじゃ自分以外は全員敵なのさ。以外全員敵。覚えてるか、トロフィン。お前もかつてはこの世界の住人だった。
お前は一度自分がうつろになった。だからここを抜け出すことができたんだ。お前は運がいい。ここから出られる奴なんてそうはいねえんだ。ビョルンの野郎見てみろ。今は何が入ってる。また戦士だ。怒りに任せて人を殴った。だからまた戻ってきた。情けない。俺はつくづく成長しない人間だ。やれやれ、内政も結構だが目は開けとけよ。すげえのが足元に近づいてるぞ。おいおい、蹴るのかよ。恨み事の一つも聞いてやるのが筋じゃねえのか。そうだ、よく見ろ。知ってる顔があんだろ。そいつらみんなお前が殺した人間だぜ。あなたが、あなたたちがどこの誰なのか、あなたたちを殺したのか思い出せない。おめえよ。ほら、メソメソしてる暇はねえぞ。ならそいつらをぶら下げたまま登れ登れ。それがお前の戦いだ。行け。お前が殺したそいつらを連れて本当の戦いを戦え。本当の戦士になれ。トルミエ。勝ったぜ。喧嘩借金まみれで麦はめちゃめちゃ、体はボロボロ。おまけに喧嘩のお仕置きまで待ってるときだ。ああ、でもお前がアンニャルをぶん殴ったときは胸がスカッとしたぜ。どうした、お前も痛むか。俺は今までに大勢の人たちをこの手で殺してしまった。もうこれっきりだ。はもう二度と人を傷つけない。生まれ変わるんだ。生まれ変わって償いをしなくちゃ。本当の戦いを。そうか、わかった。生まれ変わるんだ。お咎めなしだって。そんなバカな。だがこれは農場の秩序に関わる問題ですよ。今朝荒らされた畑でパテールが見つけ出した。ところで取り組め、いつもの上着はどうした。いや、その、ありがとうございます。しかしお前は強いな、パテール。鍛えられております。元奴隷ですから。君の虜になる。